こんにちは、森下アットホームの森下です。今日はですね、ちょっとした小ネタなんですけども、いわゆる省エネ性能が高い、給湯器でエコ給湯っていうのありますよね。これのエコ給湯のタンクがあるんですけども、これを、屋外設置するのがいいのか、屋内設置するのがいいのか、この辺についてですね、解説をしていきたいと思います。ちょっと僕の板書きね、見ていただかないといけないんですけども、エコ給湯ってどんな形してるかってみんなパッと思い出せますかね。写真で言うとこんな感じなんですけど、これ一般的なもの、絵で言うとこれですね。いわゆるエアコンの室外機みたいな、それちょっと 大型みたいな室外機があって、でこうやってなんか冷蔵庫の大きいようなすごい傘の張る、これがエコ給湯のセット でそしてこれがエコ給湯のタンクですね。でこれをどこに設置したらいいのかっていう、今日は話なんですよ。でおそらくですね、僕は本州の姫路っていう、兵庫県の姫路市とかで、結構温暖なとこ住んでるので、エコ給湯のタンクなんか外に設置するの当たり前ちゃいますっていう人ばっかりやと思うんですよ。でもですね、これがですね、最近の電気代とかね、ガス代みたいなエネルギー、いわゆる光熱費の高騰でね、ちょっと少し設置方法を考えてもいいんちゃうかなっていう、議論を結構呼んでるんですよね。でそれでちょっと今日は屋外設置型が西日本の人は常識やと思ってると思うんですけど、実はですね、北海道とかね、東北に行くと屋外設置してる方が少ないエリアもあるんですよ。僕ね、函館にね、ちょっとすごい中野工務店の社長いるんですけど、もう彼なんか、エコキュートのタンクなんか屋内設置でしょ、もうそんなん北海道やったら常識ですよって言われて、そうなんて結構僕驚いたことが数年前あるんですけども、どういうことかというと、エコキュートのちょっと構造の説明していかなあかんのですけどね、もうすごい簡単な概念ですけども、エコキュートはこういうような構成になってます。大きく言うとヒートポンプのユニットと、貯湯タンク、お湯をためるタンクっていうのが大きく言うと分かれてるんですよね。ヒートポンプユニットも厳密に言うと2つに分かれてて、熱交換器の空気用っていう、これがいわゆる室外機ってさっき僕呼んでた分と、このタンクと一体になってる熱交換器なんですけども、水に加熱する用の熱交換器が含んでるものに分かれるんですよ。でね、でこれはコンプレッサーと膨張弁っていうのがここにもなってて、主に言うとですね、こっちから水道の水が入ってきたらタンクにふにょふにょよとちょっと溜まりながら、そのまま、熱交換器に行って熱交換をされるって。で熱交換言うとなんか分かり、ここで沸かすんですよ、言ったら。でどういうことか言うと、この空気に熱が、寒くても暑くてもこの空気にある熱を汲み上げて、ここが見せるヒートポンプのね、これも素晴らしい発明なんですけど、空気中の熱を吸い上げ、汲み上げて、この熱をこうコンプレッサーを持ってきて、この交換してです。だから真冬でも寒い時でも熱汲み上げれるんです。もちろん今ね、僕7月に収録してるんですけど、暑い時なんかもうめちゃめちゃ熱吸い上げれますよね。で熱交換して、だから当然エコ給湯も冬場より夏の方がよりね、負担が少ないわけですよね。早いことお湯沸くわけですよ。でそしてお湯に、なるというか温度高なった分は循環ポンプでこっちから貯湯タンクに行きまして、でずっとこれが混ざり合いながら、そして最後はこれがお湯としてお風呂とかね、洗面台とか台所に行くっていう、そういう風な原理になるんですよね。でそうするとね、エコ給湯っていうのはそもそも、どういうことかというと、深夜電力で沸かすっていうのが基本でしょ。だから深夜電力言うたら11時ぐらいから翌
の朝の6時とか7時のこの期間帯の深夜電力帯という、まあ、深夜電力が比較的今まで安かったので安い電気使ってお湯沸かすからあのお得ですよってことやったわけです。でそうすると朝一番にお湯がいっぱい湧いとんです。でも一番お湯使うのいつですか、まあ、朝風呂入る人もはええんですけども大概は仕事とか、ね、学校とか終わってから夕方とか夜にお風呂入るじゃないですか。そうするとお湯が一番使うの夕方以降になったら朝6時ぐらいとか7時ぐらいから、まあ、12時間とか、ね、13時間後ぐらいまでお湯をあの大事にこう保温しておいておかなあかんのですよ。でこれがその貯湯するお湯を貯めておくタンクです。なんで魔法瓶みたいなもんやからこれはこの断熱材でお湯くるんでます。で多分これステンレスのタンクやもんですね、あの錆びたりせんようにね。その中で貯めておくやつが断熱材にくるまれてあので冷めんように冷まさんようにしながら夕方に使うっていう形でこうなったんですよね。でそうするとですねこれねよく考えてほしいんですけどもちょっとこの写真見てほしいんですけどもねこれ、このエコキュートの貯湯タンクをサーモカメラで写したやつです。そうするとね見事にこの上側の辺が赤になってますよね。まあであの他と比べてもこのタンク自体が温度高いの分かりますよね。温度高いの分かるいうことは熱がタンクの外出とうからこのサーモグラフに移るわけですよ。ということはねどういうことかというと屋外に貯湯タンクを置いてたら貯湯タンクに溜めた熱は全部外に逃げちゃうということです。まあ夏はまあねビビたるもんやもんですけど冬場は例えば氷点下あのあすお湯沸かしたやっと沸いたその頃氷点下なっとったらそう寒いところにこうボーンとあのお茶 の, あのお湯の入った筒を置いておくことになるからどんどんあの熱がこう逃げていくじゃないですか。でそうするとこの外にお、まあ、置いとんやけども熱がどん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 奪われていくからせっかく沸かしたものがもったいなくなるっていうことがあるんですよ。でだから北海道とかその寒いとこ行ったらすごい寒さ厳しいからその僕らみたいに本州の特に西日本みたいに温暖なところに比べたら条件厳しいわけですよ。まあ、もちろん多分あのね寒冷地方のやつはちょっと僕らのところより多少こう断熱も強化してあるとは思いますけどもまあ言うてもねそんなぐるぐる巻きにしてあの巨大なタンクにしても置くとこないからいうとこになるんですけどもでもこれをですね家の中に置いたらどうですかってことです。そうするとあの夏にはもちろんあの暑い言うてんのに家の中に暑いタンク置くんやから、まあ、若干熱をこうやっぱりこう付加されるから辛いとこあるんですけど冬場に関しては暖房プラスになりますよね。でそういうことであの寒い北海道とかね、まあ、東北の方なんかの人はこの室内設置っていうのを結構やられてるんですよね。で、ただね今冒頭に申し上げましたようにエネルギーのあのコストが値段が爆上がりなのでこのお湯が一軒の家の中で一番エネルギー使うんですよね。だからそのお湯が、冷めてそれをまた沸かさなあかんっていうのをもったいなくないっていうことを言うとこの屋内設置にしてもいいんじゃないかなっていうことなんですよね。でそれでですねまあこれねあのそんだけ家の中が狭まああれ言うてもでかいんで冷蔵庫1個分ぐらいあるんでそんなもん室内に置いたら狭なんねやんってうちら面積ちっちゃいのにって言うと、まあ、嫌がる人もいるんですけどもまあ室内に設置するということもこれからの、エネルギーがあの交付する時代に関してはねあの一つ選択肢なんだっていうことを、まあ、今回ちょっと知っていただきたかったです。で特にね僕ら表現でもね例えば三田とかで僕の生まれ故郷の宍粟市なんかって冬場結構冷えるところですよ。こういうことであの特に田舎の方やったら土地が結構空いてるで比較的大きな家建てられるケースが多いんだったらこれを屋外じゃなくて屋内に設置することによって、結構光熱費を抑えるっていうことは可能になるのであのスペースのデメリットはありますけどもぜひねちょっとこんなことを頭に置いといていただきたいと思います。でねちなみに置き方は、2種類あってですねこんな感じです。あの一般的にはこれ1階の床があって
その上にこうね、あの、まあ、天井がこうこんな感じになってこう室内に置く。だから丸々あのタンクが室内にあるって感じでさ。それと、まあ、あの嫌うって難しいって言う人もいるかもしれないけど、この床下に、床下、あの床下に基礎、最近ほとんどの木造の家があのベタ基礎なんでね、床がもう湿気でなくてこうがっちりしてるんで、この床下に設置して、で残りを部屋に出すと。でこんな感じです。これね、あの実はあの今ね、あの新しいモデルハウスがあのいよいよ完成間近になってまして、あの8月 になったらもう見てもらえるんですけども、ここでですね、この屋内設置でなるべくボリュームを出さずにやるあのエコキュートの設置方法っていうのをちょっとやってみようということで、こう今回やってます。こんな感じなんですけどね、どうですか、まあ、あの感じ方いろいろやもんですけど、僕意外とあのボリューム抑えられたんじゃないかなと思って、勝手に思ってるんですけどね。まあその上に物を置くとか置かへんっていうのも、まあまあまあちょっと気にせなあかんとこもあると思うんですけども、まあ、最悪この上にあのスペースを、まあ、洗濯物を干したりとか、あの物をねちょっと一部収納にするとかみたいなこともできんことないんで、あのまあメンテナンスの方法もいろいろ考えたら、まあ、こんなようなあの木材の、まあ、いわゆるまあスペーサーみたいなんで封じたり、すぐ近くに床に点検口を設けたりしたら、まあ、結構うまくやれたんでね、まあ、こんな設置方法もあるということを知っておいてもらえたと。でもしねこれ実際どれぐらいボリューム感になるのかって見たい方はね、あのモデルハウスいつでも見てもらえるんでね、あの ご近所の方やったらぜひ見に来てください。あの、まあ、こういう選択肢もあるんだということで、あのやってもらえたらいいと思います。でね、最後に夏場に僕デメリットっていう話をしたんですけどね、あのこれがですね、いろんなこう技術者の話の中に、あの夏場にエアコンをずっと回した時、温度は上手に下がるんやけども、湿気がちょっといまいち落ちひんいう時に、この熱源である貯湯タンクが部屋内にあるということは、まあいわゆるあの再熱するってことですね。あの再度熱を加える。で一旦冷めた空気に再度熱加えたら、よりあの湿度を下げやすくなるっていう利点もあの、まあ、報告されてるんですよ。でなのでこれもね、僕もこれが実験してみようと思ってるんですけども、この夏場の湿気を落とすこの、まあ、再熱効果みたいなものも、あのデメリットかなと思ったら案外あのプラスになるかもしれない。で、まあ、なんといってもですね、あの、まあ、エアコン、その夏冷やすエネルギーが冬場に比べたら随分小さいもんなんで、まあ、ちょっとぐらいの熱があってもあんまり居住性には影響を受けなくて、1年通したらね、これ暖房プラスにもなりますし、で僕これまあ、 あのユーティリティとか脱衣場とかに置こうと思ってるんで、あのねずっとそこ脱衣場って結構寒いじゃないですか、あのその温度をねちょっとあの安定させるということにも貢献してくれると思って、結構いいんじゃないかなと思ってます。はい、まあ、なんでね、あのこれはメリットデメリットあると思いますけども、スペースを取られる以外のデメリットは特に僕ないんじゃないかなってそんな感じで思いますので、まあ、あのぜひね6地域5地域6地域の、まあ、本州の方も、この室内設置これから一つの選択肢っていうふうに思っていただけたらいいんじゃないかということでご紹介をさせていただきました。はい、まあ、こんな感じで、ね、今日ちょっとマニアックな話だったんですけども、なんだかんだ家づくりについてお話をしてますので、よかったらねチャンネル登録をしてみてください。